次は今私たちとここにいます。最後まで頑張っていきましょう。黙祷。開催愚数用中華なびら 8.11 県民大会にご参集の県民の皆様、こんにちは。ただいまご紹介をいただきました故尾長武氏の次男尾長武春と申します。県民の皆様、そして国民多くの全国の皆様に父の体のことで多大なご心配をおかけいたしました。皆様のご期待に添えるように最後まで頑張りましたが、残念な結果となりました。申し訳ございませんでした。最後の最後までどうやったらこの辺野古新基地を止められるのか、一生懸命病室のベッドの上でも資料を読み漁り頑張っておりました。今日は登壇をさせていただくかどうか、お願いをしていいのかどうか寸前まで悩みましたが、おそらくこれが最後の機会になるのではないかと思い上がらせていただきました。今日は父が生前よく話していたこと、私に話していたこと、皆様の前で話していたことを改めてお話しさせていただきたいと思います。沖縄に辺野古に新基地を作る、どれほどの大義名分があるのでしょうか。そういう説明がしっかりとなされてきたのでしょうか。全国が受け入れないから沖縄に置いておけばいい、今我々が納得できない、そういうものを将来の子どもたちに残してしまうんでしょうか。県民の皆様、今一度しっかり形にいたしましょう。父は生前、沖縄は試練の連続だと、しかし一度も内南市としての誇りを捨てることなく戦い続けてきた、内南市が心を一つにして戦うときにはお前が想像するよりもはるかに大きな力になると何度も何度も言われてきました。現に今回の県民投票の署名活動も必要署名数の約4倍にも上る、4倍以上にもなる10万票を集めることができたのは県民の大きな決意だと思います。日本全国の皆様、多くの国民が必要であるというその日米安保米軍基地、この国土の 0.6% に過ぎない沖縄に 70% 以上があるのはいくらなんでも過重すぎはしませんか。全国的な議論のテーマに挙げていただいて、この問題は沖縄の問題ではなくて日本国の問題課題であると認識をして議論をしていただきたい。国の
宣言事項だからといって、今責任を持っている我々が次の世代に何もせずに指をくわえて見ているわけにはいきません。オール沖縄というこの大きな政治的潮流は政治家のためにあるわけでもなく、戦争の具にするものでもございません。オール沖縄は我々うちなうちの強い決意で覚悟です。その民意に我々政治家が突き動かされているんです。最後まで皆さん諦めずに頑張って見届けることはできませんでしたが、父に尾長武氏に辺野古新基地が止められたと、そういう報告ができるように皆様頑張りましょう。ありがとうございました。会場いっぱい大結集をいただきました県民の皆さん、全国からの支援者の皆さん、ご苦労様です。胸に秘めた悲しみを、続く茨の道を、なぜ過去も私たちにこのような試練がのしかかるのか理解ができませんが、であれば今一度腹を固めて団結を強めて顔を上げて歴史を開くのは私たちだ。その機会で頑張れる子ではありませんか。頑張っていきましょう。本来でありましたら政府と命を削るように、そして実際に全ての体力、全ての気力を使い果たして撤回不要命に及んだ尾長知事の英断決意をたたえて、ここでみんなで尾長さんに感謝と、そして私たち自身も引き続いて頑張る、その決意を申し上げる場であったと思います。残念ながらその思いは叶えられることはできませんが、改めて尾長知事の決意を我が物とし、忘れずにこれからまた力強く立ち向かっていこうではありませんか。どうぞこれまでご支援をいただきました県民の皆さん、全国の仲間の皆さん、引き続きの力を貸してください。幸いに現場は96年から引き続くように海に船を出し、カヌーを出し続けて、あの凄まじい海保の暴力に耐えて抗議の声を上げ続けております。14年から続いたゲート前の座り込みも一日も欠かすことなく多くの皆さんが参加であります。昨今では本部町の塩川港に船を搬出する抗議にも多くの県民が出向いております。皆さん、どうぞ状況は簡単ではありませんが、私たちの力をもってすれば不可能はないだろうと思います。またそしてその力で勝つこと、尾長さんの思いに応えることであろう、こう思って頑張りをし続けたいと思います。どうぞ皆さん腹を据えて頑張ってまいりましょう。ありがとうございました。本日の県民大会については、尾長知事が直接皆様の前でご挨拶することを予定しておりましたが、ご承知の通り8月8日尾長知事は膵臓がん多発肝転移により逝去されました。私自身、知事の回復を心から願っておりましたが、このような結果になり誠に残念でなりません。尾長知事のご冥福を心からお祈り申し上げるものであります。尾長知事は
平成26年11月の就任から辺野古新基地建設措置を県政運営の柱とし、県民のために自らを投げ打ちながらその実現に取り組んできました。知事は政府との会談、ワシントン訪問など機会あるごとに辺野古に新基地は作らせないと訴え、政府による基地政策の理不尽さを県民の立場から真剣に指摘し、沖縄の自治と民主主義を守ろうという強い気持ちを持ち、その実現に努力を続けてこられました。知事は就任してから辺野古新基地建設問題に取り組み、前知事の行った埋め立て承認は環境保全等多くの疑問があったことからこれを取り消しました。その後和解が成立し、国は埋め立て工事を一旦中止しました。そして県は岩礁破砕許可に伴う差し止め訴訟の提起などを行いました。これらの取り組みにより通常の埋め立て工事に比べ、辺野古新基地の埋め立て工事の着手は約3年遅れました。まさに戦いはこれからというところで、志半ばに病に倒れ、本当に無念だったろうと思います。小野川知事は私と7月4日に面談した際、一日一日しっかりと公務を着実にこなし、県民からの私への負託に応えたいというのは撤回のことだと私に話されておりました。この知事の思いを深く受け止め、私たちも辺野古に新基地は作らせないという公約実現に向けて全力で取り組んでまいりたいと考えております。小野川知事が県民のためにまさに命を削ってまで辺野古新基地建設反対を貫き通した姿勢は、末永く後世まで語り継がれるものと思います。これまで辺野古新基地建設に反対する県民の民意が繰り返し示され続けているにもかかわらず、その民意を無視し新基地建設を強行する政府に対し、多くの県民が激しい怒りを抱いていることを政府は理解すべきであります。政府は全体の実施設計や環境保全対策を示すこともなく、こういう水面埋め立て工事に着工し、またサンゴ類を事前に移植することもなく工事を行うなど、承認を得ないで環境保全図書の記載等と異なる方法で工事を実施しております。また露出調査により C5 岩設計箇所が軟弱地盤で護岸倒壊等の危険性があることが判明したことや、活断層の存在が専門家から指摘されていること、辺野古新基地が完成した場合には国立沖縄工業高等専門学校の校舎などが米国防総省の統一施設基準の高さ制限に抵触するなど、さまざまな事実が判明しております。沖縄県はこれらについて再三にわたり行政指導や紹介などを行ってまいりましたが、政府は真摯に向き合うことなく工事を続けております。政府はこれまで工事を強行し続けており、8月17日には埋め立て土砂を投入するとしております。これは県民の民意や美しい珊瑚に彩られた辺野古大浦湾の自然環境への配慮を無視したものと言わざるを得ず、到底容認できるものではありません。小野川知事は、政府はなりふり構わず埋め立て工事の既成事実を作ろうと躍起になっており、県民の無力感、諦め感を誘おうとしているが、県民の権利を守り新基地の危険を子や孫に背負わせないため、ここで諦めるわけにはいかないと言っておられました。普天間飛行場所属基地については、平成28年12月名護市阿武沖合にオスプレイが墜落し、平成29年10月に東村高井の牧草地に CH53E ヘリが
不時着炎上しました。同年12月には子どもたちにとって一番安全であるべき場所の宜野湾市の保育園に CH53E のヘリの部品が落下し、同じ月に普天間第二小学校にヘリ窓枠の落下事故が起きるなど、まさに県民が危惧していた通り、一歩間違えば県民の命に関わりかねない事故が頻発しており、強い怒りと憤りを禁じ得ません。沖縄県はこれまで政府に対し、普天間飛行場の一日も早い危険性除去のため5年以内の運用停止を求めてきました。県議会においても今年の2月、政府が約束した平成31年2月末日を待たずに直ちに同飛行場の運用を停止することなどを求める意見書を全会一致で可決しておりますが、政府はこれらの求めに何ら対応しない。沖縄県は今般埋め立て承認を撤回すべき事由があるとの結論に至り、撤回に向けた手続きとして沖縄防衛局に対し聴聞を行い、審理が終了しました。現在聴聞審理の結果が取りまとめられているところですが、埋め立て承認の撤回については主催者による聴聞の審理状況も踏まえ、県政をお預かりしている我々として辺野古に新基地は作らせないという尾長知事の強く熱い思いをしっかり受け止め、そして引き続き我々もしっかり毅然として判断してまいります。これからも県民一丸となって心を一つにして頑張って、共に頑張ってまいりましょう。一旦さること逃げるさびら、ありがとうございます。愛妻イサキイナの県民の部数よ、アミカ人会マキラン、安倍会のマキラン、辺野古に新基地は絶対作らさん、そういう思いでご参加をいただいた皆さん、大変お疲れ様でございました。これまで尾長知事のことについては多くの方がお話しされました。今度は一つだけ、4年間お疲れ様、そしてありがとうという感謝の思いを捧げたいと思います。今日のこの日は尾長知事への知事の追悼の集会と、尾長知事の思いを意思を残された私たちがしっかりと引き継ぎ、辺野古新基地白紙撤回という答えを尾長知事に届けられるように、その意思をお互いで確認し、そしてまた今日から新たな戦いに臨むという決意をこの場で皆さんと共に確認したいと思います。ありがとうございました。アミンフトイビン家人七味相談基本ヘルト新基地建設ノー、県連は諦めない。